主人公のあいつは言った。僕がお前を守るからってさ、ほんとかっこいいよな主人公ってさ。僕といえばただ逃げ出すだけの村人 B くらいかな。嫌な顔一つせず笑って、陰では泣いて、戦った、救った。あいつはみんなの人気者だった、ヒーローだった。当たり前、僕といえばただ主人公にすがって頼る村人 C くらいかな。ただ朝待ってた、何もせず僕は一人ベッドの上で一杯のスープを飲みながら、テレビの前でまた同じようなニュースを見ながら、またいつもの平和を待ってたんだ。一つ